サムリのニーナです。今日の動画はもう大流行中の女神降臨メイクをやっていこうと思います。女神降臨といえば、主人公の女の子が可愛くなるために研究に研究を重ねて、ついにはもうあの子可愛くないと噂になるほど、ひときわ目を引く学校のマドンナに変貌を遂げたシンデレラストーリーの主人公ということで、私も谷川玲奈ちゃんを研究してみました。ということで女神降臨メイクやっていきます。スタート。私が思う谷川玲奈ちゃんのメイクの特徴、まずお人形のような陶器肌、吸い込まれてしまうようなダイヤモンドアイ、細めの平行眉毛、この3つのポイントが今回のメイクにかなり重要なポイントとなってきます。反対に言えば、この3つのポイントを抑えればかなり谷川玲奈ちゃん風のメイクに近づけると思います。そして全体的になんか儚いんですよ。もうね、儚い色気がすごいあるんですよ。韓国美女ということで、ボリューミーなあの儚げな色気を作るためにヘアスタイルの準備をしていきたいので、ちょっとシャンプーしてからメイク始めていきます。はい、髪の毛が乾きました。これで準備万端です。カラコンからつけていきます。カラコンはこちらのシェリッタメロローズを使用していきます。陶器肌を作っていくのにこちらを使っていきます。リュイセルトーンオンクリーム。主人公が韓国美女なので、もう韓国美女といえば白肌なので、自然にお肌を白く見せるためにこちらのトーンオンクリームを使用していきます。結構たっぷりめに塗っていきます。主人公のレイナちゃんは輪郭が童顔というかまん丸いので、この時点で凹凸を消し去っていくイメージで塗っていきます。もう鏡の前で影が見えるところを片っ端から明るくしてなくしていきます。明るさを出すところなんですけど、面長にならないように、ここのこめかみの部分は普通に塗って、輪郭、このフェイスラインはちょっと避けて塗ります。そうすることによって童顔でちょっとここの距離を短くみたいな感じのイメージで塗っていきます。おでこもまん丸い感じが谷川玲奈ちゃんの特徴なので、まん丸さを出していきます。丸みのある輪郭に仕上がってきました。ほんとね、こういう影をなくすだけでかなり谷川玲奈ちゃんのような丸みを帯びた輪郭になってきます。反対側も仕上げていきます。で、全体が仕上がってから目の周りの色を補正していきます。理由としては、他の箇所よりも目の周りが濃くなってしまわないようにします。ファンデーションはこちら、ラネージュのクッションファンデのマットタイプを塗っていきます。とにかく均一な作り込まれたムラのないお肌を作っていきます。先ほどの下地と同様、鏡でもう見える影は全てファンデーションでカバーしていきます。もう丸みのある輪郭から邪魔になるものを全てこれでカバーしていきます。全然違う、丸みが帯びてきました。主人公は陶器肌というか、ちょっとマシュマロ赤ちゃんみたいな感じなので、マットのファンデーションをチョイスしてみました。アイメイクをする前にシェーディングを目元にやっていくんですけど、実際目元を暗くしていくのがシェーディングの目的なんですけど、ファンデーションの時点で色ムラ補正をしておいた方がシェーディングの凹凸が分かりやすく出るので、目元も丁寧に色補正していきます。真っ白な髪の方が絵が描きやすいのと一緒で、顔ももう髪のようにゼロみたいな状態にします。それで反対側も仕上げていきます。はい、これで顔がもう髪のようにほぼゼロになりました。はい、それでは本来もともと目にある影を作っていきます。元の影を今こうやって消したんですけど、そのもともとある影よりも拡大する感じでシェーディングを入れていきます。使っていくシェーディングはこちら、メイベリンニューヨークの V フェイスデュオパウダーの01番。これだとすごい暗いので、ちょっと混ぜながら塗っていきます。目尻から少し離したところから出ていきます。こんな感じ、涙袋の下にこんな感じで入れていきます。で、上まぶたの二重幅の中にこんな感じで入れ込んでいきます。
ケイトデザイニングアイブロウ 3D の EX5 ブラウン系を使用していきます。こちらの真ん中とこのカラーを混ぜて涙袋の下に入れていきます。付属のブラシの小さい方を使って入れていきます。こんな感じで結構涙袋の外側から入れていきます。涙袋を長く見えるように外側にで、そのまま二重の線に投げていきます。ここから残ったパウダーで目頭の方に涙袋を出して、谷川れいなちゃんは結構この距離がめちゃめちゃ短いので、いつもの涙袋より結構下目に影を入れていきます。涙袋をもっとくっきりさせるためにコンシーラーを塗っていきます。これちょっと内側に入れすぎちゃうと涙袋がちっちゃくなっちゃうので、ちょっと様子を見ながら離れたところから乗せていくと失敗しづらいと思います。ここから少し涙袋にコンシーラーを乗せてよりぷっくりさせていきます。ちょっと黒目より外側のここから涙袋の厚みを出していきます。それでは反対側も仕上げていきます。はい、これで涙袋の完成です。アイシャドウはクリオプロアイパレット03番コーラルトーク、こちらの色を使用していきます。二重幅にのせていきます。だんだんと上にぼかしていきます。さっき描いた涙袋の上からのせていく感じです。反対側も乗せていきます。続いてこちらのピーチ色を乗せていきます。全体的にとても血色が良いので、これで血色感と目のサイズを大きく見せていきます。二重幅の外側を濃いめに乗せていきます。反対側も乗せていきます。で、目の際はアイシャドウに付属している先端が細くなっているのを使用していきます。あとでここにアイライナーを引くので、ちょっとそれをイメージして内側に入らないように色を入れていきます。なんかちょっとこんな感じで平行にのせていく感じです。こちらの一番暗いカラーを丸みのあるブラシを使って目尻のこのシェーディングの終点というのかな、終わりのところから二重幅に向かってのせていきます。こんな感じで、そのまま目頭もこんな感じでつなげずにのせていきます。目の中心が大きいので目尻から内側目に、そしてちょっと上目に伸ばしていきます。さらに平たい細いブラシで同じ箇所にのせていきます。ツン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 、目頭飛び出るくらい、こうすることによって二重の線も濃くなります。涙袋にも出していきます。全体をなじませます。続いて平たいブラシを使って下まぶたにアイライナーを描いていきます。ここで大きさをフェイクしていきます。この目の際から目尻にほぼ一直線に乗せます。こんな感じです。つなげていきます。コンシーラーで目尻の内側を塗ってさらに目を大きくしていきます。その際にこのブラシがまた必要になってくるので、こちらを拭きます。こちらの一番白いカラーを乗せていきます。超内側に、続いてアイライナーを変えていきます。アイライナーはこちらルミアグラススキルレスライナー、上まぶたに変えていきます。こんな感じで少し目尻は目の際というよりも少し離して描きます。こういう感じ、これが目を大きく見せるチャンスの時なので、目はどちらかというと結構離れ目なのであんまりはみ出さないけど、谷川れいなちゃんは目頭までアイラインが見えるのでくっきりさせておきます。さっき描いたアイライナーより一回り上に描いていきます。で、下のまぶたもアイシャドウで引いたアイラインの上から描いていきます。続いてマスカラを塗っていきます。マスカラはこちらランコムヴィルトゥースドールアイブラックです。結構ゴリゴリに塗ります。
めっちゃ伸ばしました。反対側も乗せていきます。下まつげもしっかりと伸ばしていきます。下まつげは外側に向かって伸ばしていきます。濃く塗るというよりは長く、なので3度塗りぐらいに抑えるんですけど、ピタッと乗せて伸ばしていく感じです。続いてこちらのグリッターをまぶたの中央に乗せていきます。本当に中央にのみ。結構ここに黄色いパール感がある感じがするので、イエローっぽいツヤをグリッターで表現します。はい、涙袋にのせます。アイブロウを描いていきます。眉毛を描いていくんですけど、眉毛は本当にこのメイクを似せるためにとっても重要なポイントなので、もうかなり丁寧に描いていこうと思います。なんですけどポイント的にはとってもシンプルで、とにかく平行にまずは描いていきます。で、眉山も一応あるんですけど、平行に描いていって骨がこのように内側に入っているので、平行に描いていけばもうほぼほぼ完成すると思っていただいて大丈夫だと思います。谷川玲奈ちゃんはここがちょっと外側に目元は寄っているので、眉頭は本当に最後にちょっと付け足すくらいにして描いていきます。平たいブラシを使用していきます。ちょっと先端だけ濡らしたら、手の甲にこのようにするとブラシに染み込んでくれます。それでは描いていきます。アイブロウにつけていきます。まっすぐ描いていきます。このまま眉頭に向かってポンポンと色をつけていく感じで、眉頭に向かってのせます。はい、こんな感じです。綺麗にしていきます。これが結構その実写というか、その漫画だったりアニメの真似をするときは、眉毛って例えば絵で描くときでほぼ紙に描いてるみたいな感じなので、基本的には眉毛周りはコンシーラーで綺麗にしてあげます。すると質感が近づきやすくなるので、より似せやすくなっていきます。谷川玲奈ちゃんの眉毛の細さに収めるように毛を整えていきます。眉毛が離れているように見せるので、眉頭も外側に外側に。チークを塗っていきます。チークはこちらポール&ジョーのジェルブラッシュ02番チークカラーをのせていきます。頬骨の上の結構外側からのせていきます。この上まで。で、大体漫画とかアニメのキャラに似せるときは、結構チークは広範囲に乗せちゃいます。さっきみたいな輪郭の凹凸をゼロにして丸みを作ってからっていう前提はあった上でのこれをやることによっての小顔効果になります。はい。リップはこちら、リカフロッシュ、ジューシーリップティント02番のバラタレットを使用していきます。リップの塗り方のポイントは、上唇は薄め。そして顔を小さく見せるために横幅を少し長く見せます。そして内側からじゅわっと血色感がプラスされているように見せたいので、内側からグラデーションリップにしていきます。閉じたまま、こんな感じで伸ばします。で、下に伸ばします。形を作るためにこんな感じで一回塗ります。すぐ上を拭き取る。そうすると少し描いた形が残ってくれます。仕上がったら今度は幅を足していきます。はい、リップは完成です。シェーディングを塗っていきます。シェーディングは先ほどのシェーディングを使用していきます。こちらの濃いカラーを鼻に入れていきます。どこから入れていくかというと、ここまでは描かずにここから入れていきます。なんでかというと、ここに入れてしまうと眉毛が寄っているように見えてしまうので、ここからのせます。ほんとちょっとだけど、かなり内側にのせます。お鼻がかなり小さいので、普段だと骨格に合わせてシェーディングするんですけど、今回は漫画の絵のマネメイクなので、まっすぐ入れちゃいます。唇の下にも影を入れていきます。セザンヌシェーディングスティックで輪郭周りを小顔にしていきます。
はい、ヘアスタイルのコツはお武芸ゼロみたいな感じを表現して、髪の毛に長さを出すためにウィッグをつけました。はい、これを少し狭めるくらいだったら普段のメイクでも活用できそうだなと思います。はい、いかがだったでしょうか。今回は女神降臨メイクをやってみました。かなりね、満足がいく仕上がりになったと思います。コスプレメイクばりに目をめちゃめちゃデカめにしたんですけど、なんか日常でもこのメイクがやっててもなんか違和感ないのかなとちょっと見慣れてきて思ってきたんですけど、よかったら皆さんも女神降臨メイクポイントを押さえてやればかなり似せられると思うので、よかったら皆さんも女神降臨メイクやってみてください。一番似せられるポイントとしてはやっぱ輪郭をとにかく丸く丸く、例えば生え際のこの部毛をきっちりするっていうのがすごいなんかポイントだなと思ったのと、眉毛は細く平行に、目はとにかくでかく、そして涙袋を強調してなるべく下目にしてここを短く見えるようにしてみました。マネメイクのプレイリストを作ったので、よかったら他のマネメイクも見てみてください。この動画がちょっとでも楽しかったな、私も女神降臨メイクやってみたいと思っていただけたら、チャンネル登録と高評価ボタンぜひよろしくお願いします。それではまたね。